プレミアリーグ2023-24全チーム移籍レビュー。あと1週間で開幕と、うん、私はもう引っ越してバタバタでね、あっという間ですけど、はい、始まりますよ。もうそうっすよ、もう始まっちゃうんですよ。来期始まります。やっぱみんなね、ワクワクする時間ですからね、これは。はい、みんな希望ばっか。そうです、今年こそって全員思ってます。そう今年こそ全員思ってますか、今年こそ。そうそうそう、そうなんです。まあ1チームだけですよ、今年もっていう。確かにね、うん、そういうことです。ブルーのチームですけど、はい、それ以外はね、今年こそこそ、もうアーセナルなんか今年こそですよね。そうです、もうアーセナルなんてもう絶対ですよ、今年絶対。そうそう、リバプールもそろそろ行っちゃおうかぐらい、やっぱみんな思ってますから。そうですね、みんな詰め解いてますかね、今も、うん、みんな盲目的に希望を持つ時期なんで、はい、リーグが開幕する前に全チーム一応おさわりして、はい、どういう動きを夏したのかなっていうのをおさらいしようかなと思います。早速いきましょう。アーセナル、はい、アーソナル FC、 デクラン・ライス、カイ・ハーヴェルツ、ジャラン・ティンバー。いや、完璧ですね。動いてきましたね、完璧な補強だと思います。完璧ですか。はい、ここも含めてもうパーフェクト補強です。そこはもう勝負に出た。まあ確かにな、この年もいいしね、はい、完璧な補強です。まあ、今年滑ってもまあまあみたいなね。うん、まずアンカー、イングランドのアンカー、デクラン・ライス、はい、1億ポンドいきましたね。1億ポンドですね。円安もあって180億円と。24歳、24歳、1億ポンドって。1億ポンド、ディフェンスミッドフィルダーなんですよ。あ、ベリンガもそんぐらいだったしな。はい、まあでもそんぐらいでしょうね、若手の一流の真ん中は。24か、ライスまだ。はい。いや、まだまだこれから伸びますね。あと10年弱はできますから。うん。1億ポンド。アースナル。まあ、アースナル。これで優勝、まあ2、3回取ってくれたら。はい。って考えて、やっぱ ね、1億ポンド出しちゃいますよね。まあまあ、そうですね。はい。まあ、ファンダイクで7500万ポンドか。はい、やっぱいろいろ言われましたけど、うん、結果的には安いぐらいですからね。そうですね、ファンダイク、アリソンでまあ使ったわけじゃないですか。そうですね、まあ取れたわけじゃないですか。取れましたね。やっぱそこですよね。そういうことになります。取るってとこですね。勝負いって1億ポンド取ると。はい、そしてハヴェルツさん、はい、行きましたね。どうなんでしょうね、ハヴェルツさん。正直な話ですよ。チェルシーのポジションがずっと合ってたかっていうと合ってなかったと思ってる、うん。合ってなかったと思うね。なんかワントップとかやってたもんね。はい。足速いんだよな。そういった意味でやっぱこう、うん、アーセナルに今のポジションの方が合ってる気がします。アタッキングミッドフィルダー。うん。まあ、ウーデゴールとやり合ってるみたいな感じかな。はい、そうです、そうです。スミスローと。うん。そのあたりと同じところはやっぱ合ってる気がしますね。まあでも、そうだな。前の4人ぐらい。はい。だいぶ層は厚いよな。うん。5人ぐらいいるもんな、いい選手、うん、でみんな若いんだよな。そうです、そうです。ちょっと驚きましたけどね、この額はここも。いや、まあでもね、来た時もそんぐらいでしたからね。そうだね、いい選手、はい、うん、うん、そしてティンバーさん、はい、右サイドバックですかね。右サイドバック、まあセンターもできますね。ああ、ここセンターって書いてあるんで、はい、センターもサイドもできます。冨安さんが心配ですね。まあ冨安さんもっと怪我がちですからね。そうなんですよね。ああ、そこですね。うん、20試合ぐらいしかやっぱなんかできるイメージじゃないもんな。うん。まあそこだよな。はい。だからそういった意味では安定をもたらすためのティンバーありですね、めちゃめちゃ。そうだな。ワイト、はい、ワイトが右で爆発したけど、まあ、うん、まあ、3人とも結構似たような選手だよな。うん。怪我がちの冨安さんの代わりに、ティンバー来ると。はい。友的には。いやいや、もう、パーフェクトでしょうね。優勝待ったなし。待ったなしです。待ったなしです。優勝してほしいです。去年の準優勝の経験はすごくいいと思うんで、はい、ちょうど1年前俺はやっぱこのチームはまだ経験がないっていう話をしたんですけど、はい、これで準備整いましたからね。そうですね、準優勝という悔しさ、もう資格なし、資格なしですよ。ですね、アルテタに資格なし来てますね。はい、行ったのがジャカ、パブロ・マリー、メイトン・ナイルズと、はい、まあ若干寂しいですけどね、ジャカが掲げないのは。ジャカの、確かにな、ロングキャノン砲が見れないジャカが、はい、ジャカがトロフィー掲げないの寂しいですけど、はい、まあまあ30ですからね。そうですね、うん、いやでもな、こうライスが24でおーっつってジャカが30でもうっていうのはやっぱアスリートって厳しいな。
厳しいっすね。6年しか違うぞ。同じようなもんだけどな。うん、厳しいな、はい。厳しいね。はい。メルナーズいっちゃったね。ウィザード、無所属ですね、はい。決まってないです、まだ。ちょっと、二部。イメージだけどな。やっぱウェスブロムとか。あ、もしくはノッティンガムでしょうね。さっきも言ったけど、ノッティンガムちょっと便利屋に使ってない？違う、何も言ってないですよ。そんなこと言ってないです。全然もう。やっぱり。ちょっとマリちゃんのさ、この太っ腹？はい。あの器のデカさをちょっと便利屋に使ってないですか？いや、マリちゃんはもう、マリちゃんのことを器のでかい男だと思ってますから。やっぱり、プレミアでやりたいのっつったら、もうマリちゃんが手を差し伸べてくれますから。来い、はい、うち来いよ。マリナキスちゃんが。赤好きなのって。そうそうそう。こっちも赤だぜっつ。クーパー先生はそれでね、ああまた来たからね。やっぱりいっぱい来ていっぱい来たっす。おーおー、はい、やってるだけだから。いや、はい、何よりちょっと今年のノッティンガムがまだおとなしいなっていう。いや、そうなんですよ。はい、思ってるんで、だからどんどん押してるんですよ。はい、この人もノッティンガムいいんじゃないですか。ね、サージが取ってっちゃってんだよ。そうなんですよ。あの緑が。ああ。さあ続いて。はい。いや、ここもいいですよ。アストンヴィラ。いや、ここもパーフェクト。アウトレス。ここパーフェクトですね。ティールマンズ、うん、はい、ここもパーフェクトです。パーフェクトですね、はい、この額もね、はい、まあ、ここと比べるとこれ2億使ってますから、2億ポンド、うん、300億ぐらい、 2億ポンド、こっちは100億ぐらい、でかいですね。いや、何よりティールマンズフリーでかいっす、ここですね、はい、2年前5000万ポンドとか、うん、6000万ポンドとか言われてた、このベルギー人フリーできましたね。フリーで、あとパウトーレスも思った以上値がいかなかった。3300、うん、40億ぐらい。はい。そうですね。これあれだよね。ウナイの。そうですね。マナデシですね。はい。だよな。左利きのセンターバックスから。ああ、パウ、そっか。結構前からトモが言ってるよな。はい、そうですそうです。あのテンハーグにいいって。器用ですし、足元うまいですし、はい、左利きですし。ビルドアップできると。うん。いいですね。いや、ヴィラちょっとな、俺この方はよく知らないんですけど、そこもいいですよ。ムサディアービー めっちゃいいですよ。レバクーゼンから、はい、まあヴィラな、ずっと補強いいからな。ヴィラ毎年いいんですよね。で毎年騙されちゃうんですよ。いやそうなんだよ。今年もいい補強してんなっつって、うん、騙されちゃうんですけど、いや今年もいいと押したいです。今年もいい。ウナイがもうハマってっからな。うん、ハマってる監督にトップ6は行きたいだろうな。下手すりゃトップ4。トップ4狙いでしょうね。狙いはトップ4だよな。今年もトップ4狙いですよ。うん。はい。このビッグ6、ビッグ8時代に。いや、はい、ビッグ9だと。はい。俺がやるぞと。ヴィラは忘れんなぞと。いや、いいね。はい。行っちゃったな。アシュリー先生。アシュリー先生、でも次が決まりましたからね。エバトン来やがった。びっくりしましたね。この老将38歳。38歳、決まるんだと思った。ライトバック。ナイルズとかがウィザウトクラブで、そうだね。ヤングがエバートン決まるってすげえなって思った。確かにな。給料も絶対ヤングの方が高いし。そう、何が違うんだろうと思って。やっぱ、人徳？経験？実力？ヤング？アシュリーさん、確かにエバートンな、刺さって決まったもんね。はい、びっくりしました。いやー、まあよかったよかった。はい、まだ見れますね、ヤングが。はい、ボーンマス今年動いてる方ですよね。動いてますね。ボーンマス去年も結構動いたんだよな。うん、ジャスティン連れてきますからね、クライバートジュニア。はい、さっき気がついたんだけど、はい、オーナー変わってんだよね、ボーンマス。12月にオーナー変わってんですよ。そうなんですか、知らなかった。アメリカ資本になってるんですよ。あれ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 、毎度おなじみアメリカ資本に。あれあれあれ、監督も変わってんだよね。あれギャリー・オーニールさ、はい、すげえって俺ら言ってたじゃん。はい、2ヶ月ぐらい前、こいつのおかげだって言ってんのに、うん、あれ解任されてんだよ。全然ボーマスに目利きをしてなかったっす。イラムラ先生になってる。おお、はいはいはい、いいじゃないですか。バルカノス、ラージバルカーですね。悪くない監督だった。俺もどっかの候補に上がってたんだよな。6月にオニール切られてる。いや、そうなんですよ。オニール切られてるんですよ、知らないうちに。俺らがアワードでなんかベスト監督に候補に上げて、
上げた時ぐらいにもう切られてるんですよ、はい、マジかよ。いやそうなんだよでイラオラになって結構派手に金使ってんだよな俺。アメリカ資本ですよ、毎度おなじみ。何がしたいんでしょうね。はい、まあ、なんでちょっと野心のある動きをしていますと。はい、去年それなりに活躍した選手も出てってますね。うんうん、完全に整理に入ってますね、はい、これは。そうですね、はい、まあ、ある意味転換期ですね、ボーマスはトップから、うん、ボーマスも意地でも残留でしょうね。うん、いやもうあれじゃない、アメリカ資本来たら、はい、トップ8行くぞとか言ってんじゃない。なるほど、監督クビです、大本命です。そうなんですよそうなんですよ、ホップが変わるとな。メモっとこホームス監督クビです、大本命。そうなんですよね大本命ですね、これ。オーナーが動いちゃうとね、はい、ボーマスそんな状況ですと。はい、続いてブレンフォード FC。 はいはい、ここ結構金使って、やっぱみんな金持ってんね。そうですね、100億ぐらい使って、ネイサン・コーンズ、彼は良かったな。良かったです。下の2人もいいですよ、フライブルグから、はい、キーパーライトウィング、うん、キーパーもいいですし、ウィンカーもいいですし、うん、すごい素晴らしい補強ですね。まあ硬いよな、ブレントフォードは、はい、うん、いい補強、それに使っていい補強ってイメージだね。うん、ブレントフォードはコーニー先生ですよね。コーニーですね、コーニー、ギャンブル 100件以上違法ギャンブルをしたコーニー先生、はい、うん、何試合だっけ、結構だったよな、うん、2、3ヶ月だったっけ。トニーがだから延べもしたいですね。うん、いやもうトニーいないから延べもだよ。はい、帰ってきてすぐできるかとかね、いろいろ心配になっちゃいますよね。そうですね、うん、まあまあここら辺は安定してますからね、はい、映画。そしてブライトン・ホーヴ・アルビオン、はい、ジョアン・ペドロ。ジョアン・ペドロいいですね、なかなかいい選手ですね、プレミア経験もありの若手、いい選手ですね、はい、結構大金で取って、うんうん、他は私はちょっと初めましてですね。アンダレヒト、フィロレンティーナから。あ、それ誰だ、ジェームズ・ミルナ。はい、ミルナ先生ですね。ミルナとダフードだ。うん。だいぶアンダーから上げましたよね。取ってますね、はい、6名。うん。デゼルビの希望なのか。でも若手は常にいいですからね、ここ。いいんですよね、ここ。うん。信頼のブライトンからですよね。間違いない気がしますね。うん、やっぱミルニーを取ってるあたりがいいな。ミルニーに若手を、ミルニーに若手を学ばせようっていう意図が丸見えですけどね。もうミルニー見とけっつって。倍の年齢ですからね。そうそう、見とけ。お前20年後もプロでやりてえだろ、プレミアで。はい、ああ、やるんだよ。で、若手たくさんあげて、ミルニーちょっと後頼むわっつって。なんだったらミルニーにもうコーチ契約も入れてるかもね。ほぼ選手権コーチでしょうね、ミルニー、これ、うんうん。ミル王子は。うんうん、本人も多分ね、資格取ってんだよね、もう。うん。やる気満々ですからね。はい。ブライトン、レキメナーシと。うん、まあ、できるのは、マーカルスター行ったのと、まあ、カイセドが噂が絶えないね。カイセド、まあでも、売りそうですけどね。そうだね。1億ぐらいで。はい。どこだ、ユナイテッドが今欲しいの。チェルシー。でしょう。でしょうね。ユナイテッドチェルシーだよな。ユナイテッド欲しいでしょうね、今。1億。はい。ど真ん中。うん。カゼミロのパートナーか。まあカゼミロのパートナー安定しないよね。てかカゼミロがまずいなくなったら別チームになっちゃうんで、うん、そうだね、カゼミロがいなくなった時にカイセドでなんとかなんとかみたいな話です、ね、またマクフレッジみたいな、うん、カイセド、そうだな、カゼミロ先生にちょっといろいろ教わりってほしいよね。そうですね、でも2人いなくなったらブライトンさすがにって思うけどいるんだよな、うんうん、そうです、多分大丈夫だ、ね、全然大丈夫なんだ、全然大丈夫だと思うんですよ、ね、この聞いたこともない二十歳ぐらいがめちゃめちゃ仕事するんだ、うん、ユースのどれかが当たってくんだろうなと思ってますから ね信頼のブライトン・ブラント、はい、さあそして昇格、コンパニー先生率いるバーンリー、はい、聞いたことねえな、誰一人。ここはもう動いてんのか動いてないのかよくわかんないですけどね。あ、レッドバンド。これサンダーランドだったっけ、サンダーランドじゃねえわ。サンサンプトンか。あとサンサンプトンのベテラン来ました。うん、バジル、シティアンダー21。まあ、取ってるっちゃ取ってんだよな。はい。でも取ってる間はウエストプロムスウォンジーですよね。そうだね。あとシティのアンダーとかね。うん。うん、海外とか。
そうだな、確かに。だからこうプレミア級なのか分かんないよな。読めないですよね。読めないな。バーゼルとかも分かんないな。はい。スイスから取ってバーゼル、センターフォワードどうだみたいな。プロ経験なし、このサウサンプトン、去年サウサンプトンやったやつですね。はい。分かんないですね。これは読めないです。分かんないです。まあ、限りある予算の中で精一杯やった感は出てますけど。うん。エスパニホール B とかね。まあ、コンパニー先生がなんとかするんでしょうね。まあ楽しみではある、ね、はい、あの紳士がプレミアに帰ってくると、うん、はい、もうそんなよくわかんないな。さあ来ました、チョス FC ね。まあアウトが気になるんですけど、まずはイン。そうですね、ちょっとインおとなしいですね今年。まあでもここら辺いい感じじゃないですか。エンクーク、ジャクソン、エンクークもともと決まってましたからね。そうだね、ジャクソンもそれなりに仕事して、うん、まあ、でもここら辺はまたよくわかんない。今季決めたのはやっぱおとなしいですね。まあそうだね。はい。まあ一人だ、実質。うん。まあでもすごいな、また。レンヌからこんなに払うのか。うん。19歳に。19ですからね。払わなきゃいけなくなっちゃいますよね。徹底してるけど、うん、このニコラス・ジャクソンはそれなりにベジャーレアルでも実績あるから。はい。まあ3700万ユーロ、50億50億でもおかしいのか分かんないけど、まあボーリーのバグった脳だったら、はい、まあそうだよなみたいな。うん、レンヌの19歳。はい、ちょっと見てみるか。まあやっぱここら辺のスタッツ的にはね、191センチ、うん、合格です。うん、アンダー19 9キャップ2ゴール合格ですね、うん、191センチ最高っすね。モンスターなんディフェンス見てくれた。あの結構出てますね、19歳にしては。いやでもね、少ないんじゃないですか、60何試合。はい、だから分数が全然出てねえな。うん、読めないんですよね。21年、2年前にスタメンでシーズン終われたら、でもこれも、うん、シーズン初めだ、先発して、2022。ああ、でも最近は先発してるんだ、リーグワンで。1シーズン先発しました。うん。1シーズン先発した19歳に50億。はい。いや、去年はすごくいい選手ではあったんですけど。はいはい。まだ1年っていう。1年っていうね、そうなんですよね。はい、これに50億。50億、まあ、40億。若手大好きの私からしたら、もう全然もう。ナイスボーリーとか。よかったな。ホルウェイ、これな。ホルウェイ欲しかったんだよな。リバプール。なんかこれからはいい選手です。うん。去年1年、ブライトンで仕事して。めっちゃいいです、ホルウェイ。で、6年契約かな。うんうん。盗んだんで、まあまあ、これはナイスプレーですね。はい。ちょっと、ベアナックル、やっぱさすがにちょっと見直してんのかもしれない。爪痛めてますから、もう。ちょっと冬眠中かもしれないですね。うん。今年の夏は。その代わりもアウトが半端ないです。半端ないですね。はい。ハヴェツ、マウント、コヴィチッチ、グリバリ、プーシッチ、メンディ、ロフトスチーク、アンパドゥ、アズピー、オバメヤン。いつかのスタメン、いつかのスタメン全部売ったんじゃないですか。そんなのバカ横。いつかのスタメンを全部売ったんだと思います。13人。はい。この日のスタメン全部売ろうってぐらい。すごいね。本当だね。まんべんなく。うん、アズピ行っちゃったのか。アズピ行っちゃいましたよ、フリーで。バルサーって言って、うん、フリーでオーバーマルセイユに行ったんだね。オーバー行きました、フランスリーですね。オーバーこそな、サウジいいんじゃないかなと思った。うん、見たかったですけどね、サウジオーバー、ね、うん、そう。いや、やっぱマウント打っちゃうかだよな。そうですね、6歳からチェルシー、うん、ここでしょうね、アメリカ資本の怖いところは。つかライバル、アーセナル、マンユー、マンシティに、はい、3人売ると、はい、まあコバチッチ29歳でこれはまあありかなみたいなのあるけど、うん、そうだね、アメリカ資本をライバルに売るかですよね。結果やっぱりそれを数字で見ちゃうんでしょうね。うん、ここアーセナル、ユナイテッド、シティだぞ。はい、どうぞ。お金どうぞ。教科してください。資本か。これがね、ちょっとね。
あんま今まであんま見たことないやっぱボーリー戦法ですね、はい、はい。でもこういったところをやっていくとやっぱこうレジェンドに見向きがされなくなってきます、ね、そうだね、はい、ハーベツ2年ぐらい、まあ、コバチッチ長くいたけど、はい、29歳でそれに回収、まあ分かる、やっぱマウントですよな、うん、生え抜き、そうですそうです、今後イングランドを背負うポテンシャルを持ってる、はい、言っちゃいましたね、うん、これがねどう出るのかっていう、ポチェがいらないって言ったんかな。いやでもポチェ、うん、いらないというより整理してほしいとは言いそうですけどね。まあそうだね。はい。ポチェがないいらない。ちょっと言い過ぎだよって。うん。ちょっと言い過ぎだよって言った瞬間に、おお、じゃあ整理するよっつってバンバン打っちゃったんじゃないですか。ボーリーが。十三人。うん。いやいや、マウント残してよ。いやもう決まったよみたいな。どこ？ユナイテッド。ええー。ライバルじゃん。ライバルじゃん。ハフェルツはハフェルツ。うん、アイスナル。ロンドンライバルじゃん。やめてよっつって。え、じゃあライバルダメなの？じゃあミランに言ってくるわみたいな。ある意味ベアナックルですね。裏ベアナックルが炸裂してますね。はい。味方に炸裂してますから今多分。いやニューチェルシーだなー。変わりましたね。まあまあまあ。楽しみ。そのオープニングからさ、リバプールチェルシー。はい。開幕戦。めっちゃ楽しみですよ。どうなんだ、ポッチェもなんか調子は悪くなさそうなんだよな。うん。リバプールなかなか切れてますからですね。続いてホジジー率いるクリストルパラス、はい、全く動いてません。いやちょっと特集したけどやっぱ経営なんですねこれは。はい、匂いますね。動けてません。パレス来たのがボーンマスの選手一人フリーで、そして行っちゃいましたよ、ザハ、ガラタサライにフリー。ちょっと行った先がね、ガラタサライな、うん、ちょっと旬じゃないね。はい、ちょっと残念だね。いっそのことサウジに行ってほしかった。そうなんですよ、サウジに行って100億ぐらい活性軍になったらまだいいけど、はい、ガラタサライか、うん、ザハ 2,3 年前までユナイテッドかこれまた100億とか言ってた、うん、ちょっとパレスやっちゃった感あるね。やっちゃってますね。うん、ガルタサラ行くぐらいになったら残留の方が良かった気がしますけどね。どうなんだろうね。まあヤングシフトにしてるっていうのは分かるし、うん、まあザハいなかったら降格してるじゃんみたいな、まあ、見方もできなくもないけどね、うん、残念だね。30歳ガルタサラ行き残念です。ちょっと都落ち感がしますね、うん、だったらな、このままちょっとワンクラブマンで、うん、ちょっと一回ユナイテッド浮気しちゃったけど、うん、35パレスで骨うずめますっていう ね、 なんかザハもったいないですね。もったいないね。フリーでなんかできなかったかな、はい、エブトン FC、うん、鈍いです。まあ目立つのがヤング入ったぐらいですか、ね、エバートも厳しいですね。もうこれは厳しいぜ、はい、でアウトがやっぱ目立つんだよ。ニナ、タンゼン、トム・デイビス、あ、なんだかんだコナ・デイビー、あ、このコーディもう戦力ダウンですね。はい、まあダウンっていうのか整理なのか分かんないですけどね。心配ですね。来たのちょっとパレス、エバートと心配なチームが続きましたね。あ、でボーンマスもちょっと監督クビレース候補がすでに見えてきてるっていうね、はい、もうやんないとダメだ。エバートン経営は大臣するかイラオラにするか迷うな。ではフルム FC、 はい、去年昇格してから躍進したフルム、うんうん、まずアヤックスからセンターバックバッシー、そしてウルブスからラウ・ヒメネス。いいですね。やっぱミートロがいなくなると別チームになってましたから。確かに、はい、やっぱヒメネス最高の補強だと思います。屈強なフォワード、はい、確かにいいねここは、うん、でやっぱ頭怪我してから本調子にはやっぱ戻れてないからね。はい、なミートロがいない時だけはちょっと頑張ってよ。あいつレッド出すからどうか。はい、あいつちょっと歯向かうから。なんだったらサウジ行ってるし。そうなんですよ、サウジとなんか浮気っぽい噂聞くし、はい、そうそう、危ないからっつって。うん、ヒメネスはな、いいプロフェッショナルですからね、うん、いい補強ですね。信頼できますね。はい、フランもまたいい感じですね。うん、出たところもまあまあ主力どころまだ出てないんでね。ですよね。全然ですよ。去年トップ10からまあ、あわよくばヨロ、まあ、この競争では厳しいかもしれないけど、うん、
まあ、トップ10狙いに行くぞって感じです。はい。